JDET は GNU General Public License Ver.2.0 で利用可能なソースコードエディタである。Java で書かれており Java プラットフォームの動作する Linux、MacOS、OS に Unix、OpenVems UN、Open Windows などで動作する。JDET の開発は1998年に始まった。最初の作者スラーバペスタウフは開発プロジェクトを フリーソフトウェアコミュニティに託して2006年にプロジェクトから去った200以上のファイルフォーマットをネイティブにサポートしシンタックスハイライト機能を提供している XML ファイルを作成して追加すれば新たなフォーマットをサポートできる UTF-8 を含む隠し文字コードをサポートしているコード折りたたみ機能や字下げを考慮したテキストの折り返しなどの機能を持つ 高度なカスタマイズが可能で、Bean Shell、j a i s n JavaScript などのスクリプト言語で書いたマクロで拡張、可能である。JDEP とよ用に150以上の様々な用途のプラグインが存在する。プラグインは個別用途向けにカスタマイズするものや、XML、HTML エディタにするもの、コンパイラコード保管、文脈依存ヘルプでバック。 差分表示といった機能を持つ統合開発環境、言語ごとのツールなどがある。本体には、プラグインマネージャーがあり、プラグインを探し、ダウンロードし、インストールし、自動的に更新するなどの機能を持つ。次のようなプラグインが存在する。ありがとうございます。